スは S 級最初の競争で予選の1つ目のレースを争います。小原雄太、佐々木真也、木村光輝に自力があります鹿児島上久保俊一です。7番車の小原選手から対戦の7名に到着しています。これだね、うん、おそれでは第6レース S 級の予選競争を対戦するメンバーです。あれ、新谷くん、あ、パナソニックか、はい、うん、4番静岡、大塚秀信、5番が広島の木村光輝、6番が鹿児島の上久保俊一。いや、なんかこれ体が違うね、小原選手全然違うじゃん、他の選手と。おお、これたっちゃんの長沢だよ。第6レース、先頭員は芦沢達弘です。S級レーサーが登場して6レース、あのホログラ、あのシルバーのロゴが入ってるやつだね、小原選手の。こうなって第6レース S 級予選スタートです。思いっきし前行った。外側からまずポーンと7番車小原雄太が出ています。あ、後ろ攻めか。前取り動いたのが115期生7番の小原。うん、小原選手って結構後ろに乗るね、ポジションね。マークは難関連携で4番車静岡大塚秀信です。最高峰から6番車の上っていうか、たっちゃんの車長沢だからそういう風に乗ってるのかな。まあ、ボロハンですけどね。たっちゃんもそういう乗り方だもんね。佐藤選手、何や、あの黄緑のシューズカバー、これ新谷くん落ち着いてんじゃん、後ろから余裕っていうか、もう貫禄だね。ほら、早出せしないから。出た。これ小原選手、ここまで下げちゃっていいの、これ。それで小原がかましたら、かまして飛びつくの。来るんですよ。あ、いた。あ、また踏むのやめちゃったよ。立てちゃった。もうこっから小原選手ってよ。あ、佐藤選手、タッチャンの言う通り切れたよ。でしょ。中華早すぎるんだけど、小原選手。くわー、新谷くんダメだ。あー、刺された。でもこれ、小原選手を刺せるって、この強いね、この木村選手。これだって口開いてるよ、少しここ。こっから乗ってったの伸びたよ。あのさっきのさ、あそこでさ、小原選手踏むのやめないでそのまま行っちゃえばよかったんだよ。そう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 、絶対そうだよ。5番がうまかったですよね。ああ、そして2番手7番手の小原、
取れなかったのが敗因ですよね。まあでもこのメンバーでよく走ってるよね。でも佐藤選手もここまで回復してきてんだもんね。だからあそこで行ってくれたら小原が一人で来るからシーンがハマって、その作戦だったんですけど、まあしょうがない。さすが強い相手だからね。